行くわよ。よし。崩れた。いきます。よーし。やっせ。私の番です。それ。俺の番だな。せ。みんな大丈夫か。 お宝発見！ はっ！いつでも行ける。 私の番です。行くぞ。リンくん、お疲れ。どれどれ、確認するね。<笑>いいじゃん、いいじゃん。それじゃあお礼を送っとくね。 お願いします。みんな準備はいいか。今だ。グッド頼んだ。ええ。はっ。
今だ。遅い。これで終わりだ。行くわよ。逃がさない。よし。行きます。さてと。それ。敵集団を撃破。先に進みましょう。いつでも行ける。はっ、チャンスだ。行くぞ、突撃陣、烈火。危ない。今だ。遅い。僕の番だな。崩れた。ここで教官。分かった。完成。私の番ね。私の番です。よーし、アクション。さてと、それ続けてきます。僕の番だな。はい。は。崩れた。遅い。これで終わりだ。行くわよ。私の番です。私の番ね。さてと。僕の番だな。アークス駆動。行くぞ。はっ。よっ。ありがとう。私の番ね。アークス。俺の番だな。せっ。よし、これで大丈夫だ。せっ。せっ。私の番です。起動、フラグラッハ。行くぞ、行くぞ、突撃陣、烈火。僕の番だな。行くぞ。せっ。よーし、はっ。俺の番だな。せっ。よし、行きます。行くぞ。はっ。崩れた。せっ。ありがとう、クルド。はっ。せっ。そこだ。チャンスね。僕の番だな。行くわよ。ああ、
しました。行きます。やあ、今です。いただき、とどめです。ありがとう、アル。お疲れ様。ユーナさんこそ。お、行くぞ。はっ。私の番です。私の番です。それ、そこです。いただき、僕の番だな。俺の番だな。はっ。今だ。遅い。私の番で変化。チャンス。追撃します。ありがとう、アル。お疲れ様。ユーナさんこそ。お疲れ様です。行くぞ。危ない。崩れた。来るぞ、頼んだ。ええ、セッチ。行きます。うん、行くわよ。行くぞ。はっ。私の番で変化。ふふん、どんなもんよ。はっ、せい。せい。お宝発見。戦闘を開始します。今だ。来るぞ、頼んだ。ええ、はっ。行くわよ。行くぞ。さてと。よし、はっ、せい。よし、はっ。見たか、バンダールの剣。いつでも行ける。せや。チャンスね。よし、崩れた。試合。私の番です。私の番で。さてと。やあ、今です。いただき、とどめです。行くわよ。だって。崩れた。追撃します。続けてきます。
僕の番だな。行くぞ。はっ。今だ。遅い。私の番です。私の番です。うん。そこです。いただき。ありがとう、アル。お疲れ様。ユーナさんこそ。よし、やったわ。まだまだこれからだ。各種ステータス。いつでも行けね。せい、はっ、はっ。手加減抜きで行くわよ。下がれ。今だ。来るぞ、頼んだ。え、はっ。ありがとう、クルド。助かったぞ。なかなかいい釣り場みたいだ。それ。かかった。いい感じだな。やった、大物だ。いい感じだな。まずまずだな。それ。かかった。これは期待できそうだ。やった、大物だ。それ、かかった。逃げられたか。それ、かかった。いい感じだな。よし、ゲットだ。それ、かかった。逃げられたか。それ、かかった。これは期待できそうだ。やった、大物だ。それ、かかった。いい感じだな。まずまずだな。よし、なかなかの引きね。やったわ。それ。来た。なかなかの引きね。来た。
いいんじゃない。よし、ゲットね。僕の番だな。それ来た。いい感じだ。やったぞ、大物だ。それ来た。いい感じだ。やったぞ、大物だ。行きます。俺の番だな。覚悟してもらうぞ。頼め、クセだ、クセだ、頼んだ。えはっ、こっ、ありがとう。せや、一気に行くぞ。行くわよ。行くぞ。崩れた。ここです、教官。任せてくれ。スイカ。さてと。よーし、せ。続けてくるぞ。私の番ね。逃がさない。ファイヤー。行きます。俺の番だな。僕の番だな。行くぞ。私の番です。やあ。よーし。行くぞ。みんな大丈夫か。
行くわよ。あれ、はい、せーの、行くぞ。崩れた、せーの、はい、お返しさん。さてと、疲労フラグラハ、ね、よし、はっ、そこだ、試合行くわよ。行くぞ、はっ。みんな大丈夫か。大丈夫だ。はっはっ、いつでも行ける、いつでも行ける。ブ
解散。俺の番だな。今だ。遅い。よし。この程度か。よし、掴んだ。
よし、はっ、私の番ね。セット、ガンナー、セット、ストライカー、逃がさない、ファイヤー、私の番です。よし、セット、私の番です。やあ、俺の番だな。はっ、よし、これで大丈夫だ。またお客さんかな。あれ、よく見たらリンくんじゃないか。久しぶりだね。
お客さんかな。私はルーグマン。とある大学で客員教授をしていてね。いろいろと興味深い話ができそうだ。あ、もしよければ聞かせてもらえないか。
まずだな。 私の番です。俺の番だな。
起動、照射。行くぞ。スイッチ。前。あ、崩れた。遅い。これで終わりだ。ありがとう、クルト。助け。気を抜くなよ。どうやら足りないみたいだね。今のは？お、男の子の声？林教官。ああ、トールズ士官学院第二分校7組特務課の者だ。何者だ？はじめまして。名乗ってもいいんだけど、ここじゃさすがにギャラリーが足りないかな。どこからだ？でもせっかくだからちょっと見せてもらおうかな。ブルブランたちを退けた7組と灰色の騎士の力をね。何？霊的な力、霊脈の活性化。みんな気をつけろ。みたいだが、形状が違う上にさすがに巨大すぎるのでは。ここは安全策を取る。来い、灰の騎士。それは後で見せてほしいな。
何これ、霊的な障壁思念波を遮断できる結界さ。そこまでの強度じゃないけど、鬼神の助けは呼べないよ。なるほどな、つながりを感じないわけだ。だったら仕方ない、全力で行かせてもらおうか。凛教官、あの時の教官が自らに貸している枷、神器合一。教官、これがいい感じじゃないか。それじゃあ見せてごらんよ、君自身の鬼の力をね。七組総員、迎撃準備、全力で目標を撃破するぞ。イエスサー、強敵だ、気をつけろ。お返しだ、私の番ね。壊せ、スレッジハンマー。よーし、免疫を沈め、我が太刀は生。これで決める。バンダール、行くぞ。せん、そんなところで無理くな、体力低下、すみません。バンダー、行きます。
行くぞ。見たか、八王が一刀。よし、やったわ。まだまだこれからだ。各種ステータス。なんとか。リン教官。教官、どうしたんですか？力の暴走です。このままでは。そういうことか。灰色の騎士ならぬ灰色の鬼ってところかな。どこまで行けるか、もうちょっと見せておくれよ。うまく誘導すればもう一体くらいは呼べそうだし。さーて、何が現れる。そこまでです。え、いいわ。エマ、思いっきりやりなさい。アウルムヘネル来たよ。させるわ。なあ、ね、猫が喋った。はあ、あなた方でしたか。すまない。しかし絶妙なタイミングだな。喋ってないで心落ち着けなさい。邪魔されちゃったか。今の結界を破壊した力、あの人かと思っちゃったけど。やっぱり姉さんもこの地にいるんですね。結社の執行者、おとなしく姿を見せてください。それは今後のお楽しみということで。そう待たせないから、楽しみにするといい。じゃあね。炎の現術。私たちの術とは系統が違うみたいね。リン教官、大丈夫な。ああ、心配かけてすまない。バリマールを封じられるとは、俺もちょっと迂闊だったな。はあ、もう、そういう問題じゃないでしょ。どうか無理はしないでください。ふん、思った以上に慕われてるみたいじゃない。助かったよ。よくあの結界を壊してくれた。それにセリーヌも抑えてくれてありがとうな。大したことはしていません。でも新たに教わった術が役に立ってくれました。ふふん、せいぜい恩に来なさいよね。やっと、やっと会えましたね、リンさん。ああ、久しぶりだ、エマ。
ええ、正確にはヘクセンブリードの一人ですね。この子はセリーヌ、私の眷属で家族でもあります。まあ使い魔と言った方が通りがいいかもしれないわね。とりあえずよろしく。別によろしくしないでいいけど。Thank you.
道中じゃなかったんだね。今どこかな、リーン君。特務活動の区切りはついた？そっか、帰る途中で見たんだね。その話もしておきたいけど、ちょっと大変なことがあって。急いで演習地まで戻ってこられないかな。うわ、ユーナちゃん。あ、別に悪いことがあったわけじゃないの。さっき突然総督府から第二分校に要請があってね。本日夜オルキスタワーで開かれる晩餐会の警備に参加。オリバルト、アルフィン両殿下にもご挨拶申し上げるようにって。続々とクロスベル州の有力者たちがタワーへと集まってきています。ですが確認したところ、やはり今夜の晩餐会にマクダイル議長は招待されていないようです。現地代表ともいえる同議長の排除に市民感情の悪化が懸念されますが、失礼しました。不適切な発言があったことをお詫び申し上げます。第二分校の諸君、わざわざの足労大儀だった。晩餐会の警備についてはこの後説明させてもらうが、その前に視察団の方々を君たちに紹介させてもらおう。はじめまして諸君。帝都ヘイムダルを預かるカール・レイグニッツというものだ。リーブスは帝都の近郊、
今まで縁がなかったのは残念だが、今回は良い機会と言えるだろう。イリーナ・ラインフォルト、お初にお目にかかるわね。アークス2にデア・フリンガー号、気候兵や各種設備などの面で間接的に付き合いがあるわね。レポートなども拝見しているし、期待させてもらっているわ。レーグニッツ知事、鉄血宰相の盟友と言われる人物か。あれがアリサさんのお母さん。おじいちゃんたちの知り合いらしいけど。そしてこちらの方々は紹介するまでもなさそうかな。はじめまして、第二分校の皆さん。エレボニア帝国公女、アルフィンライゼ・アルノールです。本当ならもう少し早くこうした機会を持ちたくもありました。あ、ですがこの時期この地で皆さんとお会いできたのも女神の巡り合わせでしょう。オリバルト・ライゼ・アルノール、宝刀王子なんて呼ばれているかな。本視察団の団長を務めているが、まあお飾りみたいなものだ。実は君たちとはちょっとした縁があってね。前年度までトールズの本校で理事長をやらせてもらっていたのさ。そしてくしくもここにいる3人はトールズ本校の常任理事でもあった。おそまきながら入学おめでとう。激動の時代にあっても青春を謳歌し、世の礎たる自分を見つけてほしい。